Day. It's that time again. Time for me to pilot anime boys into skeibon panties, I guess. That's my goal. Ooh, I like that. I like that the fucking... You got the muddled lyrics. You got muddled. And then fucking the lyrics come out forward. That's really nice. I like that. More ER. Okay, so did feed the cat. Now we gotta do some soft serve. Soft cream. Ah, there we go. UFO. なっちゃんの話に感化されちゃったかな。 UFO のこと聞くと止まらないからな。なっちゃん、この辺野良猫多いよね。学校にはろくな男いないもんな。いいな、ミワちゃん。あ、イオリ、そうだよ、私も。お話、途中、恋は素敵よ、ウサミちゃん。遠くから見つめるだけでも、心がとても満たされるの。やっぱ譲って、色、いっ。いいね。甘いも今日いえそいえソフトクリーム新しいの。ほんとこうクレープだったし、ミワちゃんに賛成かな。まあいいか、それじゃあ行きましょう。All right. What did she say? I had a lot of creeps, so I grew with Miwa-chan. Yeah, okay.それじゃあ行きましょう。行きましょう。Jesus Christ, women! Those are fucking massive! みんな新作にしたんだね。濃厚ミルククリームだって。チョコミントと。Yeah, obviously you don't chocolate mint. ではでは一口。Why try new things when good things are old? Jesus Christ, you fucking licked the top off that shit. Fuck. Goddamn, split your dick in half eating ice cream that fast. ソフトクリームだったのよね。I can't believe that's what they call it. Wait a minute, does that mean that other ice cream is hard cream? これで運勢良くなったね。なってきた、なってきた。また行きたいな、ちょっと食べ過ぎかもね。よりさては色気づいてダイエットだな。まさか例の彼と進展あったの？ないってば。
学校にはろくな男いないもんな。いいなって男子一人もいない。ミワちゃん、やっぱりラブレター出そう。へえ、だから今週は運勢悪いから。 I have the tools I need。ラッキーアイテムで運気はバッチリよ。そうだ、告白しちゃえ。やめてよ、恥ずかしい。 Oh no, I'm giving this girl advice knowing that she's going to get cast aside for the glory that is Tsukuban Tsukuban. I'm just setting this young girl up for failure. I'm going to break her heart just because I have big Tsukuban energy. Nah, oh well.いや、見守るだけで十分なの。でもイオリちゃんは網口くんと普通に話せていいな。今日も昼休みに話してたじゃない。渡り廊下のとこで何話してんだ。夢の話とか。夢の話とか。お話途中だったよね。恋は素敵よ。網口くんたちの夢みたいにつながってる気がして気になるから相談したのよね。Chihiro, Morimura. どうしたの？席にいなかったからここかなと思って。網口くんを待っているの？まあそんな感じ。例の夢の話？網口くんは多分ね。僕の方は今日彼の家に遊びに行っていいか聞きたくて。ずっと思ってたんだけど、なんだか冬坂さんって学校で初めて会ったって感じがしないんだ。え？ずっと前に会ったりしてない？ないと思う。Putting on the moves。冬坂も一緒か。網口くん、また夢見たんだ。あ、それそれ。今度のはすごかったぞ。足だけついてる歩く戦車みたいなので怪獣の群れを倒そうとするんだ。寝る前に B 級の SF 映画見たでしょ。その夢ってずっと続いてるの？むしろ最近よく見るよ。クラベ君もそうだろ？僕は UFO の夢だった。円盤の転送装置で過去に飛ぶ夢。確かに夢は結構見るよ。でも僕は映画とかに影響を受けやすいからな。ところで冬坂はどうしてここに？もしかして俺たちの夢の話に興味出た？そのことなんだけど、実は最近私もおかしな夢ばかり見てて、もしかして何か関係あるなら相談した方がいいのかなって。それってどんな夢？Oh, she's rather straightforward, huh? 近
と思うけど。Hey there. If I remember correct, River is Ka, isn't it? I remember it was like, the cow gets swept up in the river, or the car gets swept up in the river, so River is Ka. I remember the kanji, I don't remember the pronunciation.私一人が16年前にたどり着いた。重郎も沖野くんも脱出できなかった。Wait a minute. Went back 16 years. So, let's see, 6 years, 2095, another 10 years. So she's from the year 2105 at least. So damn, they sent her back fucking... a long time. Over 100 years. Turned 25 years? You got sent back in the past? So, Juro Okino and Chihiro are from the 2100s, the 22nd century, that would be. And they get sent back to the 20th century. 1900s is the 20th century, yeah. Hmm. ここは私が生まれた頃の時代。16年前の世界で私ただ一人。どうすればいいの？千尋さんですよね。誰？僕は伊田哲也。 Okay, so this is the one person whose name, like, they call him Ida, but they never told us was, like, it's always been the same with Morimura or Iori or whatever. Okay, so now we know his name, his future name, which then gets, okay, so he's also an identity boy. He also got Gerard. How many characters in this fucking game have gotten Gerard? It seems like it's a lot. It seems like the number's really high. It's like every character's been Gerard. Let's bring that down a little bit. Let's... Bring it down like... okay, that's better. I was hitting the yellow range a little bit. Want to be a little bit below that. Just lightly kiss it. So just via the slider on OBS. Oh, wrong controller. 未来のあなたに送り出されて。僕はこの2089年に来た。未来の私。スミレ橋の上にいる16年前のあ。あなたに僕たちの戦いを伝えるよう頼まれたんだ。
しくなってきた。捕まると面倒だ。ここを離れよう。これは置いていくの？そうだな。いずれ必要だけど、後で考えよう。ともかくここは一緒に逃げるべきじゃないかな。Protagonist, and I'm still missing two. I'm missing six protagonists, but I'm missing two in order to get Drupal going again. Tadaima.どうした？お前の家だ、くつろげよ。なんだ、虫か。お高く泊まってやがるな。学校じゃ浮いてて一人のくせしやがって。そうやってすぐにへそを曲げやがる。ああ、わかった。めんどくさい女だな。俺は利口だと言いたかったんだ。友達なんて意味はない。滅びと共にいなくなる。一人でいるのが正解だって。な、憎らしい猫ね。もっと正直な女になれよ。俺のこと好きなんだろ。しっぽーとか言いながらよだれ垂らして追い回してたよな。垂らしてません。それで初体験の感想は？お前が銃を手にしてゴーとレンヤをやった時のだよ。嫌な言い方をしないで。おいおい、いい子ぶるなよ。快感だったんじゃないか、あの偉そうな占いをやるのは。教えろよ、どうだった？契約してすぐ最初に封じた魔法使いはあの男だった。 Wait a minute. Did she actually become a magical girl?Wait a minute. 要は覚悟の問題だ。お前のな。そんなこと言ったって、人に銃を向けるなんて。魔法の銃だっつってんだろう。魔法の出刃包丁と取り替えるか。それは嫌。撃った相手の悪いもんを直す。感謝されてもいいぐらいだ。でも俺来たぞ。約指示
君の方から呼び出すなんて珍しい。何の用かな。状況を聞きたくて。こんなところに呼び出さずとも、敷島の格納庫に来ればいいだろう。あのロボット、あまり見たくないの。そうか。汚染解除のパスワードはまだ見つからない。今のまま騎兵に乗り込めば重労のようになるだろう。こっちみんな間抜け、さっと撃て、さっと。心配するな、奴らが来るまでには見つける。間に合わなかったら、それでも騎兵で戦うしかない。勝てるとは到底思えないけど。何もせず滅びるわけにはいかない。少なくとも重労は戦える。そんなこと絶対許せない。もっといい方法がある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 。勝てるとは到底思えないけど、もっといい方法がある。私、取り返しのつかないこと。腕に当たったな。問題ない、うまく作用してる。本当に怪我させてないよね。ああ、少しふらついてるだけだ。でももう次に合わせる顔がない。魔法の銃だぜ、心配すんな。撃たれた前後の記憶を曖昧にする。お前に会ったことも覚えちゃいねえよ。気がつく前にとんずらするぞ。待って、契約してすぐ。最初あの男だった。あまり言われた通りにやっただけ。言われた通りだ。あの至近距離から腕に当てるなんて、そんな曲芸を頼んだ覚えはない。でも腕だって体の内でしょ。当たればどこでもいいわけじゃないの。人選ミスか。当事者意識が足りないな。先が思いやられる。いいか、ガキの使いじゃない。契約を忘れるな。俺はお前の望みを叶える。その代わりに、お前は俺の指示した魔法使いを撃つ。It's just a fucking random magical girl plot. そういう話だったろ。体のどこでもいい、確実に弾を当てろ。
敗したら契約は白紙だ。お前も覚悟を決めたはずだよな。ええ、分かってるわ。おっと、そうだ。お夕飯どうしよう。おい、今のうちにあれを確認しとけ。カバンの中に入れてんだろ。魔法の銃を見せてみろ。お夕飯、ひき肉あったの。お食べなさい。なんでそんなに遠くへ置く。重郎の好物だし。嫌がらせか。ハンバーグ焼いちゃおう。だな。魔法、これ魔法でいいの？床に置いてよく見せろ。魔法の玉はまだあるな。いつ必要になるかわからんからな。常に確認しとけよ。法とか言いながら、なんで銃なのよ。あ？魔法のステッキが良かったって？ピンクのヒラヒラスカートつけてステッキを振り回したいのか。銃でいいです。魔法使いを撃つための魔法の銃だ。No, I want all of that. まずい。あいつが来る。仕方ない。次の魔法使いは明日学校で教える。やけにいい匂いがすると思ったら。夕飯まだでしょ？作ったから、どう？また、その手には乗らないぞ。ここにいていいのは、今月だけだからな。はいはい。でも、もう作っちゃったし、食べてくれないと、もったいないな。捨てるなんてもったいないよな。right, boy. Break. 仕方ない、食べてやるか。助かります。見られるとまずいから時間ずらして出てきてるのに出くわしちゃ意味がないだろう。明日からは一緒に出る？出ないよ。あ、おはよう、網口くん。おはよう。あれ、何
んか用かな。いえ別に。何聞いてるの？ああこれ英会話。へえ。冗談に決まってるだろ、洋楽ロックだよ。網口くん成績いいから冗談に聞こえないよ。そうか。そうだ、今日さまた遊びに行っていいかな。いいよ別に。よかった。あと授業始まる前に自販機寄るよ。うん、放課後に。それで目当ての魔法使いはまだ現れてない。確認しておく。放課後になったらすぐに旧校舎の渡り廊下へ来い。いいな。Oh, I did it. I ain't fuck up. I was about to, apparently.Don't want to navigate the cloud with either of these. Fucks everything up. Because DualShock 4 controllers aren't built to last. Judo. Just a little.That's my man. Oh my god, look, she's pissed. Oh my god, she's pissed.話してくれたじゃない？それって。She's so fucking mad. 冬坂さんもなかなか映画通だね。知ってるさ、あの映画は名作だ。きっと喜ぶよ。She's furious. よかった。そりゃ確かにシリーズにはいろんな怪獣がいるけどさ、そこまで映画好きならこのドラマも気に入ると思うよ。どんなお話？有名なんだ、見たことない？面白いな冬坂さんは。She's so mad. Let's cause a scene. Yokushiji. あの子とはずいぶん仲がいいのね。何言ってんだよ。それになんで一緒に住んでるのがバレると退学だから。学校では話さないって決めたろ。I'm pretty sure you decided that. I'm pretty sure she did not agree to that. Get back here. I'm assuming I can't go catch up to you. All right. 行かなきゃ。尻尾が待ってる。
誰もいないよ。なんで隠れるの？ねえ、何やってんだお前。だって今あそこに。遊んでないで仕事だ。旧校舎の中にいる。今度の魔法使いは短髪の男だ。ボタンのない学生服を着ている。銃で撃って封印すればいいのね。そうだ。問題があるとすれば、そいつマジモンの鉄砲で武装してる。大問題じゃない。頑張れ。撃たれたら痛いぞ。死んだら十郎は泣いてくれるかな。誰もいないじゃない。きっと間違えたんだわ。関ヶ原、あんなにドタドタ銃を振り回しながら入ってこられれば誰でも気づく。隠れていたのね。お前はセクター3の。あの時の。そう、あなたが十郎の仲間だと言っていたものね。何をやってる。あなたには関係ない。お前の考えじゃなさそうだ。誰に利用されてる。利用されて結構よ。私は十郎のためにやれることをやっている。待てよ。Okay, her name is still Megumi Yakushiji.この辺りだったはず。It's
a giant robot. I'm pretty sure it's going to be faster. Oh, there it is. You got fucked up, huh? This robot must be missiles. Diego. Zero. Zero, what? どうして騎兵に乗ったの？こうなると分かっていたのに。君の大切なものを守りたかった。君を守りたか。ジェロ！Yo, BJ, what's up? Oh. 騎兵一騎でここまでやるとは。狂気の沙汰だ。彼が助けてください。騎兵に乗れば脳に深刻なダメージを負う。記憶が壊れ最悪廃人だ。数分乗るのでさえ致命的なのに、泉はあの苦痛に耐えて2時間以上も戦い続けた。すごい奴だが、わかるだろう。手をくれた。あなたも未来人。前に泉と同じ戦場で戦った仲間。Oh, still not telling us his name.Like, is his name not Sekigahara, or A. Sekigahara? His name looks in the notes. Like, Dickface McBeanie? Or something? Yeah. Stop talking in my head.
なのに冷たいわね。彼を助けてお願い。泉は頼れるやつだった。俺もとても残念だ。Brain damage and was nearly reduced to an empty husk. To prevent this outcome, Morimura created a new personality, Juro Kurabe, and implanted it into him. Okay. Century Tower is the city symbol, and man is steadily progressing to a new stage, having made breakthroughs, designing AI capable of emotion and space colony construction. I'm sure that doesn't become a problem. どうする？よく考えろ。俺は別の世界から来た人間。記憶を失う前の俺自身がそう語った。
この世界から脱出する方法があると。森村の書類と同封されていたメモだ。確保できぬ場合は射殺せよと書かれている。誰かに命じられて殺したのか、俺が。死んでいたのは彼女だ。森村千尋、31歳、桜高校養護教諭。桜高校、確か手帳もこの学校のものだ。 ID カード、桜高校1年 B 組、冬坂伊織。確かに見覚えがある。だが思い出せない。Because you saw her dead. 冬坂、彼女と会えば younger version. 何か分かるかもしれない。応答しろ。聞こえるか。指示書はあんたか。俺は何も覚えちゃいない。だからこうして連絡している。いいか、誰も信用するな。それはあんたも含めてか。それくらい慎重な方がいい。
出。まだ動くな。そのあたりにいろ。黒服はこちらで何とかしよう。また追って連絡する。切れた。折りたたまれた紙には2列の数字の羅列が。4436853214。何の数字だ。何かのパスワードか。持ち手の部分にエンブレムがある。車の鍵だろうか。蛍光 NMC0204 とラベルに印刷されている。プラスチック製のボトルの中は空っぽだ。パワーを低く設定すれば相手を殺さず。不思議。俺は誰も信用するなか。俺の映像も脱出の話をしていた。おとなしく連絡を待つべきか。いや、それこそ信用するな。被害者もこの手帳の持ち主も桜高校だ。この女子生徒が何かを知っている。夜が明けたら学校へ行ってみよう。授業か。遅刻遅刻。おっと、先に部室だった。結局現れなかったな。Oh, this is how this is going to work. Here comes toast. Oh, she doesn't have toast for her mouth.
レイ君。冬坂日和。She knows who he is. So this is after they bumped into each other. 何日も姿を見せないから心配してたんだよ。でも無事でよかった。Looks like she confessed and that went well. That's good for her.森村千尋、31歳、桜高校養護教諭。四季島の兵器開発に関与、重要人物とある。死んでいたのはこの人だ。古い方の通信は、かなり親密な関係のようだ。誰も信用するなか。覚えていないことは伏せて、彼女の出方を確かめてからだ。これは君のだろう。私の生徒手帳、どこかに落としたと思ったのに、 A 君が拾ってくれていたのね。ありがとう。冬坂伊織、君は？私は前に伝えた通り、あなたのことが重いかもしれないけど。この薬も君の薬？それ A 君が飲んでた薬じゃない？そうか、そうだったな。何の薬？どこか悪いの？大丈夫。森村千尋、ここの養護教諭だろう。ええ。先生がどうしたの？しかしてあれからしばらくして、先生ずっと休んでるし、何かあったの？あれから、森村先生の秘密を聞いたあの日から。いや別に。
森村の秘密。運命を受け入れる必要がある。まずい。大丈夫。あっちに行ったよ。そうか。あ、いけない。一限始まっちゃう。 A 君は保健室に用がある。でもあの人たち学校の中にもいるよ。学校が終わる頃ここにいてくれる？私案内する。わかったよ。また後で。運命を受け入れる必要がある。森村千尋がそう言ったんだ。思い出しかけてるのに。確かあれは下見をしておこうと思って。この夜景ももうすぐ見納めだな。そうね。相当な被害が出るだろう。セクター1では準備が間に合わず手の打ちようがなかったけど、ここでは違う。奴らを防いでみせる。そう願いたいよ。騎兵を19機も準備できたわ。戦闘シミュレーターでもいい結果だった。だが敵も同じままだという保証はない。勝てるかどうかは結局運次第だ。最悪の事態を想定しておきたい。もしこれで負けたらもう一度ループして最初からやり直そう。最初からやり直そう。I've definitely heard that before, but I can't. その方が勝算がある。この世界を見捨てて。Can't pinpoint it. いいえ、もう逃げられない。これで決着がつかなければ、イージス作戦で行く。ループを閉じるのか。ここから誰一人出られなくなるぞ。少なくとも私たちは生涯を全うできる。廃墟となった世界で追い果てるだけでも、その時は我々も運命を受け入れる必要があるわね。だがそうならないようここで奴らを倒すのよ。そうすればこの世界から関ヶ原君聞いていたのか。正直あんたらがどこから来てどういうやつかはどうでもいいんだ。怪獣から逃げ出さず俺の町を守ってくれるならな。騎兵に乗って守るのはあなたよ。期待してるわ。 Damn, you already get stacked.
どうした？私に話があるんじゃないのか？確認に来た。例の約束を守ったら涼子先輩を利用するのはやめてくれるんだな。彼女を利用してるつもりはないが、これからはもっと気をつけよう。第三世代だけでいいのか？騎兵の命令権限をあんたに変更するのは。ああ、約束通りシステムを更新しておく。だが、なぜ俺にやらせる？直接森村に相談する方が早いだろう。彼女に知られることなく指揮系統をこちらに移しておきたいんだよ。状況によっては彼女が暴挙に出る可能性がある。今そこで森村が言ってたイージス作戦とかいうやつのことか？うん、そうだ。ループを閉じるだと？一体何の話だ？俺たちの生きる街を見捨てるのなら絶対に許すことはできない。この作戦の内容を把握しておかなければ。イージス作戦、何をする気なんだ？侵略者の狙いは地下のコンピューター中枢だ。中枢の各ターミナルに防衛機能はあるが、奴らの攻撃には反応できない。だから奴らの攻撃と同時にこちらからターミナルにハッキングを仕掛け、ターミナルのイージスシステム、自己防衛機能を起動させる。いいことじゃないか。その結果タイムマシンが使えなくなり、二度とやり直しはできなくなる。それの何が悪い？勝てるなら俺は別に困らないぜ。この世界の時は止まり、全てが来る。おそらく最後は廃墟に我々だけが取り残されるだろう。またこんなに散らかしちゃって。 Okay, we got a fucking brancher. So as far as I'm concerned, this means second MC. ¡17 番騎兵というのはトライポッドと戦うために作られた BJ が乗っていたロボット。彼の名は BJ。 悪い宇宙人から地球を守るために文明の進んだ星からやってきた宇宙人だ。 UFO が現れると
目撃者に警告したり、活動を行うと噂される謎のエージェント、それが MIB ことメイン・ブラック。もうおとなしくしてないと見つかっちゃうよ。ラクルト、ゲートへ行きたい。部活もうすぐ終わるからね。ラクルト、ゲート、ロッカーに閉じ込めたのは悪いと思うけど、ここしか隠す場所がないのよ。朝説明したじゃない。Wow, that didn't branch me? ごめんね、BJ。私の部屋だと弟が勝手に入るから、隠れてても見つかっちゃう。学校終わったら、一緒になくし物を探してあげるから。ここでいい子にしてて。やつろ。し、静かにしてないと MIB に捕まるよ。この辺うろうろしてるんだから。休み時間にも来るから、静かにしてるんだよ。というわけだから、いい子にしてて。今度は出てきちゃダメだよ。もうちょっとだけ我慢して。ごめんね。私の部屋はよく弟たちが勝手に入るからな。やっぱり BJ を家には置いとけない。部室には放課後まで誰も来ないし、ロッカーの中ならまず見つからない。静かにしてないと。この辺うろう。
また怪しげな UFO グッズなんでしょう。I'm glad she's so understanding. 片付けとかないと先輩に怒られるよ。はあ、危ないな。もう行ったよ。立てろ。ビリッと探索。はあ。もしも BJ が見つかりそうなら素早く体育バッグに隠せばきっと大丈夫。もう分かってるの？見つかったらエリア51で解剖なんだよ。おっと、危ない危ない。機密情報が丸見えだよ。Still haven't branched yet? Jesus. MIB だ。君、待ちなさい。しまった。そのカバンの中、見せてもらえるかな？待つんだ。まだ追ってくる。どうしよう。君、待ちなさい。南じゃねえか。尾形君、どうした？黒服の男に追われてるの。なんだ、あいつらに何かされたのか。どうしよう、捕まったら解剖されちゃう。何？抜かれちまうってのか。お？服
宇宙服？そりゃ全部よ。きっと隅々まで調べられる。裏山、いや、断固許せん。心配すんな。そんな変態行為放っておけるか。こら、てめえら許さねえ。思わず手が出てしまった。何なんだこいつは。あっちから来たな。何なのあいつは。こっちに来れ。校舎で何してやがる。 Let's fucking go! ユキちゃん、ちょうどいい、手伝ってくれ。一体どうしたってんだ。逃げ出した怪しい奴がいた。何か隠してるようだ。まだその辺にいる。ここで恩を売っときゃメガネも自由にさせてくれるかな。いいぜ。特務機構の仕事だろ。そのための潜入要員だ。見つけ出すだけでいい。我々が捕らえる。で、どんなやつだ。嘘よ、ユキちゃんが MIB だったなんて。ユキちゃん、the best. Unfortunately. Before we get to the big Suge Honor energy. Senpai, どうしたんですか？ミナミ。また物質が荒らされてる。それに見てろ。仲良しのユキちゃんが MIB の人間だったなんて。 BJ のことはユキちゃんにも相談できない。
を見るんです？し、こっちで静かに。洗濯カゴだ。ふっ、見たか南。まずい、これはきっと犯人の盗撮用カメラだ。物質を荒らした変質者が仕掛けたものに違いない。いえ、これ私の。南の目覚まし時計なんですよ。時計？おっと、危ないや。機密情報が丸見えだよ。もしも BJ 素早くだ、きっとだ。そんなの持ち歩いてんのか？その、これじゃないと時間わかんなくて。劣化すぎない？その格好で帰るの？ああ、ちょっと急いでて。That's where I fucked up last time. Well, not fucked up, but it's where it branched. How it branched last time.
どこを探すの？Pretty sure I found the branches. その下のは？ヘクターファイル1945年。過去にも行けるんだ。太平洋戦争終結の年ね。Pacific War? I mean, yeah, Pacific Theater. 行ってみよう。World War II. アクセスコード承認。セクター指定。Oh. Okay. I didn't think that this would be the branch. I thought the branch would be all the different sectors. あのカビ臭かった旧校舎が。間もないんだ。夢みたい。 BJ 見てよ、過去の学校よ。本当に過去も未来も自由自在なのね。わかってる。ここでは慎重に行動しないと。未来が変わってしまったら大変。 I'm not sure if this game operates on those principles.As a matter of fact, I'm almost entirely sure this game does not operate on those principles. By almost, I mean like completely sure.40年前ってことは、3歳のお父さんがばあちゃん家にいるはず。ちらっと見てきたらダメかな。ダメよね。
ダメよね。分かってる。Is he calling your nanat suit? え、分かってる。誰か来た。隠れなきゃ。通りですね。これが今月分の薬です。お薬、先月から変わったのかしら。どうしてです。ごまかさないで。私分かってた。あなたの薬で未来が見えてるって。でもこれは違う。飲むとひどく苦しいの。夢で見たことが思い出せなくなる。飲みなさい。悪夢を完全に忘れられます。悪夢？違う、あれは何も知らない元の君に戻るんだ。この計画はもうやめだ。ゴートさん待って。ゴートさん待って。忘れてはいけないの。あれが助かる方法よ。ダメ、思い出せない。あやめ峠にある兵器じゃダメなのよ。思い出せない。今のゴート先輩どういうこと。いや、40年前に先輩いるわけない。先輩のおじいさんだよね。そっくりだし。あやめ峠が、え、タロと話してた。あやめ峠って公園のあるとこ。勝手に先に行かないでよ。ここ軍の建物よ。見つかったらどうするの。これが騎兵か。でっかいな。こんな目立つものどうしたらなくすのよ。そうなんだ。ともかく見つかってよかったよ。これが99番機。そうか、17番って言ってたね。動かせない。
の仲間はどうなったの？消滅を確認する。それって死んだってこと？そうだよ、死んだ。BJ、それよりこの機械、あ、システム変更されてる。全員を迂回してシステムを構築。なんだかわかんないけど、ここの人たちがやったんじゃない？この時代の技術では不可能。では明日マルハチマルマルに。誰か来る。なぜ同時博士は計画を棚上げしてるんだ。もう騎兵は手足も同然だ。前線だろうとその力を遺憾なく発揮できる。だのになぜだ。遺憾な。これでは高俊さんのようだ。セクナ、きっと上には上の事情があるのだ。号令あらば、いや、号令がなくとも時満ちれば命を捨てるのみ。あんな子も戦っているの？今度はこっちから誰か来る。もう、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 もう。No, it's lucky now. 19番。久しぶりだ。早速見てみるか。へえ。見事に迂回経路が生成されてる。まさか二人目で成功するとは驚きだ。すごいぞ、三浦慶太郎。脳内をかき回すナノマシン再構築探査を発狂せずに耐えたのか。このデータで騎兵を奪える。おっと、グズグズできないな。同時博士が警備を戻す頃だ。騎兵のロックは約束通り解除と。もうここに用はないが、保険をかけておくか。よし、これで三浦君に接触するだけでデータは拡散するはずだ。何よ今の子。急いで、ここから離れよ。あ、うん。着いたよ、BJ。データが完成していたとは。博士と交渉したのは正解だったな。設定がいじられてる。
ここに誰か来たのか。このゲートも危険だな。元のキーに戻しておくか。撤収だ。Are we stuck? ゲートを使ったの？まさかあの子も宇宙人？ゲート変えられた。演技できない。え？帰れないの？在籍完了まで78時間24分。 3 days, 6 hours, 24 minutes? そんなにここにいられないよ。未来に帰る他の方法ないの？安全が前にここと騎兵だけ。騎兵？なんだ今の。また誰か来た。確かこの辺りだったな。時坂神社、神様でも見たのかな。まさかな。やっと休暇をもらえたというのにすっかり遅くなってしまった。千尋は心配してるだろうな。誰だ隠れているのは。待て、君は。Damn, I can't do the fucking rest of her branches. I'm getting bullied. Tsukib on stream, but looks like that one's going to be next one. So we're going to call that one Pig Tsukib on Energy, and this one will be, make a pun on Genki Girls. I'll probably do the next stream in a couple hours. I'm gonna take a short break. A few hours.